備もしなきゃいけない、うん、でもやっぱり下世話だけどやっぱり普通ほらジーパンで歌う人もいればさ、ね、あれだけお金かかるわけだから、はいはいはい、でそういうのいつまで続くっても期待されればされるほどやっぱりそういうなんかいつかは終わるのよって、うんうん、私言ったのよ、いつかはあなた終わるんだから、うんうん、今出てる人もいつかは終わるのよって、それが短いか早いかの違いなんだからって、うんうん、私すごいそこまでね、言ったよね。だからもちろんそうやって歌をヒットさせてまたお声ね、お声いただいた時にはこれはまたもう喜んで、別に断る必要もないし、ずっと今まで断ってたのにもう売れなくなったから出てる人いるわけじゃない今、うん、ね、あんなに断ってて最後まで断れよって、はい、ね、いやそうで、こういうことはね大事なことなの、はい、ね、結局そうなの、ね、大事なことなのよ、あんたこういうね、あのね、綺麗事、綺麗事じゃないの、これ勇気を持って日本テレビ放送したいと思う、ずっと断ってきてね、ずっと断ってきてね、出てんだったらそういったったら最初から出るよって、ね、お前結局は出たかったんだろうっていうふうになるのよ、はい、でも遅くなってる女になってる、そうなんだけど、まあそれをね別に別に目くじら立てて怒ってるわけじゃないんだけど、まあそういうふうにあれした時はいい形で出たいなっていうのはあるわ、ね、ただね私はね割とそういうのはもうよしってなるんだけど、さっちゃんって意外と繊細なのよ、うん、女なの、うん、それでこもっちゃうタイプだね、そうそうだ、そんなもんこもっちゃうと、こもっちゃったあんたねって、そんなね自分の家で酒飲んでね、自分の家でチビチビ酒飲んで飲んでる場合じゃないわよ、そうだね、私の話してるとき、だから根本的に変えたら楽よ、あのね一回だからね探し物、探し物になった方がいい、一緒に、それは嫌だ、原宿歩いたりね、伊勢丹歩いたりね、一緒に歩いてみんな避けて通るかもしれないけど、それも嫌だわ、避けて通られるのも嫌だし、じゃあ僕ですね、前あの提灯持って僕あるI'm not the only one.
当たり前のことなんですが素晴らしいですもん本当に。ありがとうございます。いやもう癒されます。嬉しいです。なんかね、はい、こう良くない自分が浄化されていくような。そう、もう私たちね。良くないんですか。なんか汚れてるの。余韻に浸りたい。ずっとそんな気持ちですね。ありがとうございます。素晴らしい。すみませんありがとうございます。沖縄の何だろうこう民謡とかもそうですけど、はい、すごくノリがいいじゃないですか、はいはいはい、ノリがいい上に穏やかになれるっていう、はい、なんかそういう曲が多いですよね。独特ですよね、うんうんうん、まあ、ゆったりとした感じの曲もあればこうやって踊り出しそうな踊り出すとね、にぎやかな賑やかだと、もうあのおばあちゃんとかすっごい賑やかなおばあちゃんいますよね。もうね本当に隣のおじいおばあとかが三味線も上手だったり踊りも上手だったり歌も上手だったりすごいんですよね。皆さんもうちっちゃい頃からそういう環境の中で育ってるわけじゃないですか、はい、そうですね、はいはいはい、もう本当に常に沖縄の音楽は耳にしてました。でもやっぱ子供の頃ってその沖縄民謡とか、うん、ああいうものをやっぱりおじいおばあがやるものだって思ってたんですよその下歌の良さがまだ気がついてない、うんうん、もうじっくりコンサートでね、はい、じっくりいろんな歌聴きたいですね。 ありがとうございます。ちょっと8月からツアーが、はい、そうなんですよ、8月ちょっと後半になりますけども絶対行きますから連絡します。はい、はい、ぜひ来てほしいです、ね、絶対でももうねもうね包まれたい、はい、なんか嬉しいです。本当に歌声にこう包まれたい。いやまたそのツアーもありますけど、はい、アルバムとかこうまたそうなんです、アルバムを、18日に、虹という、うん、全部オリジナル曲で、お、はい、今回ですね伊勢正蔵さんとか南光節さんとか森山良子さん、うわ、吉井久蔵さん、大和蔵さん、私のためにもう皆さんが書いてくださって、もう素晴らしい方々に今回すごいですね、あの15周年記念アルバムなので、もうなんか本当に贅沢なアルバムになりました。でもなんかやっぱりレコーディングで歌わせてもらうじゃないですか、はい、あの本当に吉さんならなんか吉さん節といいますか、良子さんなら良子さん節だったり、はい、あの光節さんだとおいちゃん節がなんか出てたりして、はい、それぞれのなんか個性がすごく出てて、全然違いますよね。そうですね、楽しかったです。うわこれは楽しみですね。ぜひぜひ聞いてほしいなと思います、はい、コロッケさんが一つお知らせを、はい、はい、7月の5日ですね、渋谷公会堂で、東日本大震災チャリティーコンサートということで、モノマネキャラバンまた今年もやります。ぜひ皆さん遊びに来てください。よろしくお願いします。今日は楽しんでいただけましたか。いやなんかやっぱりねこの番組お邪魔したいなと思ってたので、いやもっと嬉しいです。いやもう僕も本当はねもっとふざけようと思ったんですけど、なんか、ね、ふざけられなくなっちゃうんですよ本当に。石丸ちゃんが歌ってて、なんか、ね、今ここでふざける理由が見つからなくなってきて毎日続いてる悲しい話題のニュースばかり、そう、そんな時はあなたに会いたい。歌を鳴らして歌い続けた声が枯れても夜の海泳いだ後夜明けを眺めたね。あの日あなたが触れた虹のかけらが今も私の歩く明日の道を照らしてくれます。いつもどんな時もあなたは明るいその笑顔で、そうあなたらしく生きてください、そうあなたらしく。もしも空が壊れて青い色が消えてしまっても、
私は泣かない、あなたがいるから。ここまではご覧の夏香さん、本当に素敵でしたね。あのね、もともと性格がやっぱいいし、うん、でやっぱりね、また出身地が沖縄ですから、うん、またそこでね、良さが余計育まれてるんです。あ、うん、なんか夏香さんと話してたら沖縄に行きたくなっちゃったな。お、行きますか、この季節だし。あ、ね、青い空と白い砂浜、うん、でちょっと、まあ、大胆な水着でもちょっと着ちゃおうかないやー、なんくるないさ、大丈夫さ、あー、メンソーレ。あ、そうだ、二人も一緒にさ、沖縄行こうよ。あー、行きたいです。ねえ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 、うん、え、いや、あの、こう二人で行くんじゃないの、これからも私たちチーママについていきます。あ、俺についてくる気はないのね、うん、あ、うんって、そういうことなの。まあ、オネのお金を出すこう従業員の慰安旅行じゃないですか。そういうこと。じゃあさ、水着買いに行かなきゃ。領収書、水着の領収書お願いしますね。いやいや、領収、いや、ちょっと落ちないと思うんだ、経費で。こういうのお願いしますね。チャリーンって何で、小銭、小銭、小銭足りない。チーママ、なんか顔の大きいしさ、文句言ってますよ。文句じゃないでしょ、文句じゃないでしょ、経営者として経費として分かったよ。それだったら私はビシッとカッと言ってるさ、カッとね、水着は俺に選ばせてくれよ